一回潜るあたりだいたい 4,50 秒から1分ぐらい、まあこの潜ったとこにいればいいなとか、いてほしいな、大きいアワビを見つけた時は水中でね、多分本当に嬉しすぎてやったってボソってこう喋ってます。あの時の感動はね、多分一度味わったらやめられないです。すごい嬉しいです。名前は大野愛子です。職業今アマをしてます。アマさんはですね、まあ、主に女性で、タンクとか何も使わずに素潜りで潜ってこう貝とか海藻を取る女性のことを言います。アマさんは3000年ぐらい前から、こう海に潜って漁をしていたっていう記録が残ってる。潜るスタイルが全然変わってないで、貝とか、ね、獲物を取るのはですね、それはこちらに来てから先輩のアマさんに、アマさんが今減ってるのはですね、若い人がやりたくないっていうのが一番多くて、ね、でなぜなら多分自分のお母さんとかおばあちゃんがアマさんしてる姿を見て、多分すごく大変なイメージがあって、それがアマさんのなんか苦しさの中にも喜びがあるっていう楽しみが一番強いのかなと思って、これをずっと続けたい。まず朝8時半から潜って、まあ、水中メガネとかウエットスーツ、フィンは復旧しましたけども、それでも絶対ボンベを背負って潜らない。で2時から市場がありますの で今日取った分をそこに売りに出して、私はここに来る前は東京でフォトグラファーの仕事をしていました。コンクリートジャングルの中でこう時間に追われて追われて仕事ばっかりしていて、なかなかこうゆっくりする時間もなかったんですけれども、自然と共存してる感じがして、朝も本当太陽が上がったら目が覚めて、今寝るのもすごく早くて、人に合わせるよりもこう海の時間に合わせてる感じが強くて、海で学んだことはすごく幸せをいただいてます。ギフトなんですね、海は、はい。